おはようございます。英会話の留学初心者専門校 eMix の、ワーホリ社長こと浜野正樹と申します。で、本日はですね、こちらに書いておりますようにナチュラルに話すっていうところについてお話をしたいと思います。皆さんどうですか？英語をやっぱこういう流暢に話したい、ナチュラルに話したいって方多いんじゃないでしょうか？そうですよね、私もそれ思いますし、今昔もそうでした。ところが、私今これちょっとうちの方で使ってるテキストなんですけども、よくまあこうやってね、読んでくださいとね、こうお願いするんですけども、例えばね、こう書いてますけどもね、Would you like, what would you like to eat? I'm not sure what なんちゃらなんたらって、こんな感じで棒読みに読まれる方って多いんですね、非常に。特に初級の方が多いんです。これ当たり前ですけども、会話でこのままなります。ね。だって読みながら、意識しないで、ね。My name is Masaki. I live in 市川 City.、ね、I work for English school. I'm 39 years old. だってね。こんな棒読みでやってたら当たり前ですけど、何もない状態でこう言われたらこうなりませんか？勝手にね、なっちゃならないんですよ。当たり前ですけど。じゃあどうすればいいかというと、もうわかりますね。例えば、英会話スクールに行かれてる方、うちのスクールじゃなくてもいいんですけども、こうやって読む機会ってあると思うんですね。で、その時に、ね、会話を意識するような形で読んでいただきたいんです。ね、棒読みの方が非常に多いんです。これ初級の方になればなるほど多いんです。なんでか知んないんですけど。だから当然、そのままなります。はい、だから、Please introduce yourself って言ったときに、I'm Keiko とかね、I live in Tokyo とかね、こんな棒読みになるわけですね。だから、I'm Masaki, nice to meet you とかね、I live in 市川 City とか、こういう感じで、これ意識しなきゃいけないってこと。意識って非常に重要なんですね。意識。ね、これね、すべてにおいて言えます。ね。例えば、タクシードライバーの方が運転うまいかどうかっていう話になってくるんですけど ね、時間、すごいね、勤務しているわけですよね。ずっとドライバー運転してるわけですね。これうまいかうまくないかっていうと、普通の人にはうまいんですよけども、別にすごいうまいわけではないんですね。で、なんでかというと、これは考えてないんですね。考えてない、運転することに考えていない、ね、受験勉強とかも全部一緒なんですけれども、時間を長くやればいいというわけではないんですね。もしこれ時間が長く良ければ、絶対浪人の方が絶対有利になりますから、ね、一番レンタル実習室っていうのも運営してるんですけども、やはり現役で東大受かったりする方もいるわけですね。ただ一方で何年かかっても受かんないっていう方も当然いらっしゃいます。もちろん地頭というのももちろんあるんですけれども、これは何を意味しているかというと、効率なんですね。効率と考え方と意識なんです。で、今回お話しするナチュラルに話すっていうのは、この意識が絶対必要になります。勝手にならないんですね。勝手にならない。棒読みしたらそのままなります。じゃあ子供の時ってどうなってるのかというと、耳で聞いてるんですね。耳で聞いて声を出すというね。で、うちにも子供が今5歳の子供がいるんですけども、これどっから言葉を学ぶかというと、親からか、テレビからか、もしくは保育園からかと。これしかないわけですよね。それ以外もありますけど、大きく分けてこの3つですね。だから親がもちろん否定的な言葉を言えば、当然子供も否定的な言葉を言いますよね。これ当たり前ですよね。だから私はできない、私はできないって言ったら私はできないってなります。そうじゃなくて、例えばどうやったらできるんだろうかってふうに言えば、当然私はできないとはならなくて、どうやったらできるのってこう聞くわけですよね。これすごく重要です。 I don't know っていうのと、 How do I want to know? How do you want to know?ね、ハードワンとかですね、ごめんなさい、どうやったらできるのですけどもね。要はこの意識、ね、ナチュラルに話す、特に初級の方なんですけどもね、やっぱり棒読みじゃなくて、やっぱスラスラ話したいって思うじゃないですか、ね、ですのでこれ意識をしていただきたい。で、あともう一つあります。なんか映画とかね、ドラマとかテレビとか見ると、ものすごく早く会話してるような、そういうイメージありますよね。ところが、実を言うと、そういう人もいますけども、私の友達なんかもなんですが、アメリカ人とかカナダ人とかでもですね、ゆっくり話す人というのはいます。ですので、別に無理して早く話す必要はございません。いいですか？
基本日本語を話すスピードと同じように英語を話します。だから英語が早い人っていうのは、まあ、基本はゆっくり、あ、日本語も早い人ですね。で、日本語はゆっくりな人っていうのは当然英語もゆっくりになります。まあ、たまになんか二重人格みたいな人で英語が早い、日本語ゆっくりなのに英語が早いっていう方はごく稀にいらっしゃいますが、これは例外です。基本は日本語がゆっくりな方は当然英語もゆっくりになります、ね、日本語が早い方は当然英語は早くなります。で、私ちょっと早口なので今ちょっとなるべくゆっくり話すように心がけているんですけども、日本語が早いので当然英語も早くなります。はい、ですのでそのスピードというのはね、正直はまあね、ドラマとかテレビとか映画とか見るとね、なんかすごい早いバーバーバーってなんか話すように見えるんですけれども、その辺はあんまり心配されなくてもいいです。でももしそういうふうにしたいんであれば、まずゆっくり話していただいて、それを徐々に、早くしていくというのをやってみてはいかがでしょうか。本日は、こちらナチュラルに話すということについてですね、お話をさせていただきました。ご清聴ありがとうございます。